黒焦げになってる。あっちゃあっちゃ
が、あ、でも、よくキャンパーは言ってる。うまっ。一人で帰ってくる。激うまっ。なんでやねん。なんでやねん。あれこの前なんか食べたトウモロコシ美味しかったっけな。なんか白いトウモロコシ。大丈夫かな。あっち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 。どうです？あっちあっちあっあっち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 。中は大丈夫そう。あ、ちょっとどうかな。甘っ。中はめちゃくちゃカリカリしてる。